はい、こんにちは、栃木のたけし農場です。昨日ね、オートカルチを使っていて紐が切れちゃいました。このスターターの紐ですね。で、スターターの紐をちょっと長めに取ってあったので、その紐を詰めて元に戻したんですが、今度は この長さ、多分ダブついてると思うんですけど、これが本当は全部巻き取られなければいけないんですが、なぜか途中までしか巻き取りません。なんでなんでしょうただ紐詰めてね、戻しただけなんですけど、他いじってないんですけどね、なんかそういう事象が出ちゃいましたんで、今からちょっとバラします。で、これは3箇所ね、1箇所2箇所、この下の3箇所、3箇所10ミリで止まってるんで、今からこれを外します。よいしょ。これをね、実は昨日畑の中でやってね、結構今のように落とすとね、もう土に混じっちゃうんでね、結構ヒヤヒヤだったんですけど、今ね、もうコンクリートの上でやってますんで、落としてもね大丈夫なんですけど、結構やっぱり畑での応急処置っていうのは気使いますよね。で、昨日はね、ラチェットが見つからなくてさ、いつも使いっぱでどっかへ置いちゃうんだろうね。ラチェットが見つからなくて、メガネレンチで、メガネレンチは使いづらいよね、畑の中でね。まあそんなこんなで、まあ なんとかね、動くようにして、畑をね、耕す作業は終わったんですが、今度は戻んなくなっちゃってね、いや災難続きですよ。よいしょ。ラチェットがね、セットのやつがあったんだけど、どっかへしまい忘れちゃって、よいしょ。はい、そういうふうにね、一体になってるんで、本当はこれで戻るはずなんですけどね。よいしょ。これ本体の不良ってこと？もうこのバネがあれなんかね。まあ確かに弱いよね、バネがね。こちらの問題ではなさそうですね。これ単体の問題らしいですね。これはちょっと農協さん行かないと無理かもしんないね。普通ですと、これが、ここまでね、ここまで戻ってくれるはずなんですけど、途中で止まっちゃうんだよね。なんか前よりも全然、バネの力が弱くなってるよね。はい。ということで、ちょっとこれは修理は難しいのかな。ちょっとね、これから農協さん電話して、まあとりあえずエンジンはかかることはかかるんで、まあ引き代がね、少なくなっちゃうんですけど、しょうがないんでね、このまま使おうかなと思ってます。じゃあね、もうなんか取り付けがね、最初どっかでしくじったのかなと思ってね、バラしてみたんですけど、取り付けの方はね、失敗してないんでね、これがただ戻んないだけと。バネが弱いよね、確かにね。戻る力が弱い。よいしょ。よいしょと。これで一番出た状態なんでね。もう この辺までしか戻んないもんね。まあ、ちょっとこれは、
この場で修理ってい いうわけにいかないでね、はい、農協さんの方で、見てもらいたいと思います。はい、ちょっとね治るかななんて思ってねバラしてみたんですけど無理ですね。まあとりあえず部品を取らなくてはいけないってことになれば、まあ多少引き代が残ってるんでエンジンはかかるんですけどね。まあそれで面倒見てやるしかないのかなと思ってます。じゃあもう この後もうどうしようもないんでね、とりあえず農協に電話して、どうするか検討して、もうもしね、これをそっくり交換ってことになると、まあまたね元に戻して、とりあえず引き代がいくらかあるんで、まあそれで使うしかないのかなというふうに思っております。じゃあ一応ね、スターターの不具合は治りませんでしたという動画でした。お付き合いありがとうございました。はい、農協行ってきました。で治りました。で、どうやったかっていうと、ここにねこう紐がこう巻いてあるんですけど、ここがゼンマイになってます。で、これ完全に引き抜くと、ここのゼンマイがぎゅーっと縮まってね、伸びようとします。で、その伸びようとするときに、この状態で、これ引き切った状態で、この中のゼンマイが一番縮んでます。要はバネで言えば一番押し詰めた状態だよね。で、この状態でエンジンをかけて、今度バネでもう戻すときはこの反発力を使ってくるくるくるっと巻いていくと、バネが普通のスプリングがね、伸びていく状態だよね。はい、これで、完全に伸びきって戻りましたということで、これでね、これで、縮む、これで伸びる、縮む、伸びる、縮む、伸びると。で、ここがね、フリーになってて、ここがバネになってるんですよ。ここにバネが巻いてあるんで、バネが、紐が切れるっていうことは、バネが一番開いちゃってる状態、開いちゃってる状態なんで、引っ張っても、じゃね、もう、こう手で無理やり右に回せばね戻るんですけど、これはただ単に巻き取ってるだけでバネの力では戻ってません。でこれをね、もう目いっぱい巻いちゃったんですが、これを右にくるくるくるとこういう時計方向にね回すと、これバネが巻けます。でですから紐切れた状態で、こう手でねここを回して入れるんですが、その入れた状態で今度ねこの内側のこの黒い部分ね、黒い部分を右に回すとバネが巻けるということで、ただ単にバネが巻いてなかっただけなんだよね。それ知らなくてね、なんで戻んねえんだろうと思ってたらね、まあそういうことでした。このバネです。でだから、農協行ったらね、農協の人がこれを右にくるくるくると回してバネをカチャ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 っと巻いて終了でした。これね農協さんへ出すとね出張料金かかっちゃうんでただでやってもらっちゃいました。ということで、あっという間に修理完了です。まあちょっとね、たけし農場のしどろもどろの説明でどの程度理解してもらったかわかんないんですけど、このスターターコイルの紐が切れたらね、まず手で巻いて、真ん中のね、黒い部分をくるくるっと回してやるとゼンマイが巻けますと、それだけのことです。分かっちゃうと簡単なんだけどね、分かんないと本当に苦労しちゃいました。はい、そんなわけでね今から戻します。よいしょよいしょ。いや最悪ねこれそっくり交換になるんかなと思って行ったんですけどね、よいしょ、交換しなくて済みました。
よいしょ。よいしょ。うん。うん。うん。ラチェットも。よいしょ。よいしょ。よし。これ下だね。で、最後にちょっと強めにね、よいしょ、まあ、ラチェットレンチで締めて大丈夫だと思うんでね、普通のメガネとかスパナで締めなくてもね、ラチェットでちょっと強めに、うんうん、こんな感じで OK だと思います。はい、これでね、はい、もう戻りますんでね、はい、OK ですね。はい、そういうわけで、もう修理は簡単でした。中の黒い円盤を右にくるくると回してゼンマイを巻けば OK と、ただ単にそれだけでした。苦労しちゃいました。今日はね、なんかもう機械にたたられてるよね。午前中はね、精米しようと思ったら、ちょっと茶色い粒が残っちゃってね、おかしいなと思って、うん、精米機清掃したんですが綺麗でね、結局玄米の方の水分値が高かったと、それだけでね、まあ これもね、あのコイン精米機へ行ってやってみないとね、結論が出ないんでね。でも日が甘いとやっぱり綺麗に、ぬかが剥けないんだね。なんか何回もやってればね、白くなりそうなんだけど、2回やっても白くならなかったからね、まあそんなのもね勉強だよね。まあ、この YouTube を見てる方はね、あ、そういえば、たけし農場があんなドジやってたよなんてね、思い出して、すぐにね気がついていただければと思って動画にしてみました。お付き合いありがとうございました。